こんにちは。さて、ハードモードです。こうおさらいかな。1,2,3 こうだね。ハードになっちゃった。端っこに入れるのは5でいいって考えると、いや1でもいいよ、1の方が楽。5が端っこに出といて、あ、1,2でくっついちゃうか、くっついちゃうね。なるほど、2はそこから動かないと。ってことは1が来る場所はそれにくっつく場所じゃないとダメなんだね。1は絶対左に持っていかないとダメ。そうでもないのか。そうでもないのがこのゲームの面白いところ。あ、間違えた。2を引き上げればいいわけです。次、1,2,3。あ、見た目シンプルなステージほどめんどくさいの法則発動しよっかな。1はめていいでしょ。あ、ダメだ。3が、そっか、3がここだもん。え、難しくなくない？おい、ハードモードどうした？おい、1,2,3、3があそこ。なんかゴール決まってるからより楽な気がするな、今までより。3をそこに持ってくんだから、あと順番ここに入れるしかないじゃんね。それが難しいんじゃないのか。1と2が合体しないように、2を入れないといけない。はあ、どうやって2をそもそも上に持っていくには、こういうルートになるわけだよ。だもね。1が2の左側に回り込んでくれるんであれば、ああ、いけるか。自分で言ったことがすぐできちゃった。もうハードモード大したことないな。1,2,3。パッと見1を中に入れて。え、それでいいんじゃないの？ダメか。3を持ってくる前に2の位置をこっちにずらした上でこうして、こう、おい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 、これイージーモードだな。あれ？イージーモードじゃないか。次、2が固定。1をそこまで持ってくるのは辛いから、1が上だとすると 1,2,3 と4が下。3をこう持っていくみたいな。3をこうやって持っていって、あー、いけそうじゃん。おいおいおい、おいおい、やってんぞ。3がラスト。この辺はなんかね、パズルのやり方が変わってますよね。いかにくっつけずにゴールに持っていくかっていうような、くっつきパズルの方にガムになってる。僕が実況してたガムっていうゲームになっている、やってることが。で、ガムは僕一通りクリアしたので自信が
アリンス。 OK。 これこれ、こういうのがこのシーコー版の難しいステージですよね。ゴールが分かんないってやつ。ゴールが分からん。1とかを端っこにしてみて、2と4を下に向かって運んでくるっていうことができるかどうか。いっぺんに持ってくることはできないな。3を上にどっちがった。3を上に持ってくれば、2がはまったんだが、あれは3を使えば別に引き上げること可能でしょ。とは言うものの4が出てきちゃったんだよな。4を下ろさず2だけ下ろすみたいな。これはまずいか。これはまずいよな。入れないよね。入れたら、あ、入れても押せないか。入れても押せないですね。うん、これが欲しかったの。3をそこに置いてみたり、ないか。1234、綺麗にはまった。1を上げて1を引き抜くできそうにないけど、下に送るはできるんだよな。こうすれば下には送れるので3も作れるでしょ。で4は生きてればいいんだけど、4を生かして2も生きる。上に上げると終わりっぽい、下に下げると終わりっぽい。1をそこまで持ってかない方法はないか。1は別にこっちでもよくない。1、2、あ、それさっきのか。はめちゃったら終わり。お互いにこう歩み寄ることができるのであれば、なんかいいこと言ってる？お互いに歩み寄ることができるのであれば別にね、これは未来がないかな。3と2が逆だったら3つまではいけるのかな。うん、1、2、3をドッキングして4の場所まで運んでいくみたいな。3っていう位置になるといいな。1、2、3、1がそれ後で合流すると、で 3と2を先にくっつけて、これこの2を持ってっちゃうとここではもう動かせないので、これで1、2、2、3くっつくでしょ。で、こう持ってきて、1を持ってきて、上に動かせて、こうだ。うん、それはやりたかった。2、1。
2を持っていって、1はまだ置いとく。入れ替えるだけですね。これは極めて倉庫版。これはね、難しくないです。4が引っかかり。4が大ハマり。4が大ハマり。そうだね。自信のある表情にしとこう。4が大ハマり、上に来るのは3、そして5があるから4を引き上げないといけないとなると 1,2,3 を横に並べて4の上に3が接着するっていう形になる。というのは何か見えるよ、何か見えたお、それ以外ないやろ。1,2,3 を横に並べる、本当にそれだけだと思うんだけどな。4を上に上げるって言ったら このバーが必要でしょ。それ以外あるないと思う。1と2と3がくっつかないような位置関係、3と2がくっつきに行ってしまうので今困る。3が邪魔なのよな。3下に下ろし、下に下ろすのは得策ではない。いいよね。引き上げられないよね。3を下に下ろさず、2と3のくっつく方向を逆にしたい。1,2,3 以外でくっつける方法ある？ 5 が先に来る。いや、5はないな。考えようね。これを上に上げてはいけない。ああ、押すのか。あ、なんだなんだ、なんてこたねえな。本当か、なんてこたねえと思うぞ。ここまで来れば本当か。3が邪魔するぞ。もうちょっと押す。この辺。これで1,2 3の棒をここで作って5をどけて、5をどける場所が、あ、いいわ。こうしてこうしてこう、いいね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 。いや、目的が分かってるのがすごくいいな。今度のやばいのは5がやばい。5をなんとかして、ん、5はいいのか、終わりだもんね。5と4が離れすぎている。2も動かない。2を3、4違うな。それだと5が取れないな。2と5をどうやって両立させる。2,3 5を取る方向の方がいい。5,4、いや、5を取るのは無理なんだよな。5,4,3 5を左に押す、5を左に押すのが無理なのに、あのスペースは何のためにやる。5を抜いて何かを入れる。いや、あそこって入れるってできないよね。あそこの穴っていらないよな。倉庫場の死に穴だよね、あれは。で、5は動かなくていいとすると、2,3,4なのよ。3,4って持ってくれば引き上げられるんだけど、3,4があまりにも単純すぎる。で、これをやると、そうだよね、5が引っかかんないんだよな。5が引っかかんないんですよね。3をくっつけて、これをずらし、それで4が、4じゃなくて、
何がいる上に1。引き上げが分からんな。ずらして、34、2を、これわからんな。2を上に上げるか5を下に下げるかどっちかしないといけないんだけど、5を下げるためには2が上に上がらないといけないんですよ。だから5を下げるよりも2を上げる方が優先じゃんね。2を上げるためには引っ掛けが必要になって、2、1だけでは引っかかんないから3、4って必要なんだけど、3、4を引っ掛けるような形で作ると5がはまんないんだよな。一見不可能な形になってる。手だけ動かしてます今。432が逆だったらダメでしょう。引き上げは不可能だもんな。でもその形だったら上にはフィットする。そうか234だ。223で一旦くっつけた後に4をここにつけて上に持ってけばいいんだ。そういうことだろ。できるとは言ってない。くっつけるのまずかったんだろうな多分。でもやっと分かった。ゴールの形は見えた。1が見えたらあとはやるだけなんで、1はどうでもいいんだよな、比較的。1がどうでもよくて、234と引っ掛けるので、4がまず3でくっつけた後に4を取り出しときたいのよね。3とくっつかない1で。3がくっつきに行ってしまうんだよな。
これやっていいのかな。23くっつけて4が邪魔で、4をもう上に持ってきたいんだけど、4を上に持っていけないんだよな。3が邪魔で、3はまだくっつけちゃダメで、4を持ってきて、ここで上に上げることで4を待機できるんですけど、3が1の位置に3があればいいか。ここに3がいて、こうすると4が救えて、4を拾えている。で、下ろしちゃダメ、下ろしちゃダメ。1が邪魔になっちゃった。3を下ろしてきて1が邪魔になっちゃった。1もっと右に行っていいんだけどな。1が邪魔か。ここで3を下ろし、1が邪魔なんだよな。1が邪魔なんだよな。ここにいると邪魔、ダメ。最終的に1あそこでいいんじゃないの。邪魔かな。4が取れなくなるのか。解き方が分かってもなお解けるとは言ってない。一番下はまずい。あ、一番下でもいいのか。一番下でもいいのか。いいんだな。むしろ横にくっつけてもよくない？いいんだろうな。あー、じゃあ楽じゃない。3が来て押して、で4がここに来ればいいのよね。で4があそこにいちゃいけないのよ。4は1があそこでくっつくと、またそういうことする。1がいらん。1がいらん。3万5000、マジで邪魔。スタート。1は本当にどっか行ってくれ。23くっつけて右にやって、4を左からくっつけるから、4を取り出して、31はマジで1はどうでもいい。3の1も良くないのかな。外せれば別に、4がこの左端まで行っていいんだ。あ、ダメ。一旦右に押さないとダメだから。3を持ってきて、これダメだろうな。あー、そうでもないか。いやー、ダメだ。あー、くそ。下に押したらダメ。1を下に押したらくっつく。かといって1がこの辺にいたら
その後拾いに戻れないんじゃないかな、これ。死んでると思うんですけどね。こうじゃないんだよ。4が、むずくない？なんかその難しさって倉庫版だよね。じゃあ手が違うんか、ここで手は違うのか。実はそれ以外で4を復活して持ってくる方法ある？これは俺が右にいないからダメじゃん。あ、違う、4つける場所違うの。だって3の場所に4がいることなんですよね。で、あの場所に4を持ってくるってことは、それと隣接するものがくっつくものがそこに置いてあるといけないので、3を安全なところに置いとこうとするとここになっちゃうんだけど、ここに置くことで4が安全な場所まで移動できてないんですよ。そいつは困ったな、そいつは困ったな、困ってるんだよな。待ってるなぁ。他の方法？位置をくっつけて右に持ってきて、もう無理だ、上には引き上がらん。1234が Z の形でしょ。
一番奥まで置いてはいけない。3を動かそうとすると4と今くっついてしまうから、この一手ではダメ。いやー無理じゃね。3、4がくっついちゃうと、先にくっついちゃうとダメでしょ。1は回避できた。3がここにいて、4がこう来て、あーやっとできた、やっとできた、やっ、やり、まだまだか。いやまだだよね。4そこじゃダメだよ。4は上に行かないとダメ。上に行った時に3が安全な場所ってないんだよな。3も本当はもう送ってしまいたい。こうで、4が一旦この位置に来るじゃん。よし、一番いいぞ。で3を押す。3人になってこうして、4がついてこうなってこうだ。よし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 、13、あと2。今のステージがハードモードだったな。倉庫版的な難しさってさっきのステージは。次、まあ2がハマってますと。ここまではしょうがない。2がハマっています。3、取り出すには3、4、5ですね。3、4、5をフックの形にして引き上げる。なんかまた1がいらない。3、4、5っていう形だね。1はなんかね、この辺にいても別に構わんのよ。うふふ、ここにいてもいいのよ、引っこ抜いてくるんだから。2、3、4、5、3。3がこの位置。3にくっつくのは4。4を使うと、いやでもな、2、3、4、5だから3の右に4が来ないといけないね。外すにはあの1の場所は使わんといかんのだ。1はまだあそこに置いてはいけない。こうすると3が抜けて5が離れて、2、3、5を下にやらないといけないんだよな。5が下に抜けて、3、4が右からこう入ってくるみたいな感じにすると良さそうではないか。
5を下にして3、4を横向きでもいい。4、4を上に上げるってできなくない？やるならここなのか。なるほどなるほど。また倉庫版だ。どうする、どうする。3を下ろせないでしょ。3を上に上げる。3右はない、左は無理、下は無理。3は上に上がるしかない。5も触れないので3は上に上がるしかない。2、3とくっつけると5を取り出せないから、3はどかす必要があって、さらに5を下に下げないといけない。その間に他の物体は1がいらない。1をどこにやるといい。これがスコッと引っこ抜けた時に1でゴールしないといけないんだから、2345でスコッと抜けた時に1はここにいないといけないんだかな。1はまだ動ける状態にしないといけない。その中で3が取れ、3、4横なんだが、あと5を取る。3こっちで取ってもよかったのか。3取れ、取りにはいけないか。やばい、積みそう。1が邪魔なのよ、1が邪魔なのよ。またこれが終わるもんな。終わるんか。2、3、4、終わんないな。3をくっつければまた戻ってくるってのできるね。5を下ろし、待てよ、5と4をくっつけてはいけないのか。そうよな、5と4はくっつけてはいけない。5はこの横の幅にいてはいけないな。でも下に下ろすこともできない。3と5が逆に、1が逆にならないといかんのだが、それはね、辛いね。してこうするとこうなってこうなるじゃん。あれ違うよ、34は、あ違うよね、34は横向きだよ。ダメなんだ、そうだった。十字の位置って使わなくない？この広間に押し込んだら終わりでしょ？位置この辺でもいいのかな？5、4、
ああ、ダメか。ダメだ。1はまだ自由になってないといけない。で、3をまず下ろして、3、4は逆の位置ね。4と1が逆だったらくっつけられた。4がこっちで1がこっちで3が降りてきてそのまま4とドッキングするとこれは詰むんですね。詰むんだしょう。これを上に上げるためにはこの時に右奥に行ってくれないと困るのよ多分。5がいるけど3、4を右奥、4は奥に行っていいんだろう。でも5がいるからくっついちゃうな。4、5の位置だ。4、5の位置、3、4、5だから4と5は今くっつかれると困る。5を下げられないから違うでしょ。3はまだでしょ。まだだけど今ならくっつけていいんだよね。3今くっつける分には構わん。いや構う。5を下ろしてからじゃないとダメ。4と3は奥にやって5を手前から1段下ろす。3と4を下ろして5を手前に持ってくる。これ3くっついちゃうな。3くっついちゃうね。ここまで押すとダメでしょ。3がそうやってスライドしてくるのに4をどうやって対比するんだ。3、4は横でくっつけばいい。1ここにいてもゴールできるかな。そうな気がしない。2345って入るんだから1そこにいてもいいよ。1そこにいてもいいよの方針で先があるかな。まあ、なんかいきなり入れるのはまずそうだけど最終ここにいてくれていいっていうと1はその辺りで待機しててくれても構わんのよ。この辺で待機してて別に構わんのよね。1ここは2345。あー、いや入んないな。2345が入んないでしょ。下も同様。ここもダメ。入るやったら、まあ、ここがここなんやな多分。その辺にいてくれても、構わないけどいると邪魔いると邪魔はでしょう。出入り口が減るんだもん。邪魔だね。この4を右に取り出すにはそこの通路が絶対必要になるんだから1よ。そこじゃねえんだ。1そこじゃねえんだ。
し上にいるか。4が4をどうする。3が上に行って、ああ3が上に来ていって、3を上に上げるのが間違ってる。3、4は先にくっつけて、3、4、5を縦に積むでもいいよ別に。3、4、5を縦に積むの方が簡単か。そっちで行くべきかかもしんない。だって4はここにいていいんだもん。ただ5が取れない。そうか、そっちの線を僕は無視してしまっていたね。これを押してはまずいだろう。345か。それだとしたら、4がいて、だけどくっつくのはまずいので、3を下げてきたら4がくっつくようになって、縦ね。でそのさらに下に5が来ればいいんだが、5を抜くためには1がクソ邪魔。それで抜くんだったらどういうゴールになる？分からん。ここにいると良さそうだけど、ここにいられるとすごく邪魔だから、邪魔なんで、ちょっと1マジでどいてくんない？マジでどいてくんない？それでどこまで可能かやってみたいんですけど。こうじゃん。下げらんないか。1が邪魔なんだよ、1が邪魔なんだよ。本当にさ、本当にさ、本当に邪魔だなお前。5を打ち込んでいい？これすると何どうなる？5を取りに行けないか。5を仕込めないでしょ。で3動かしようがないんだから、3やっぱ上なんだよな。で1をどっかに置いて、1をどっかに置いて、下に下ろすと終わり。僕が言おうとしていることはもう言わないけど、同じことしか言ってない。
辛いかもしれない。え、そうかな。え、辛いよね。34を上に上げられないや。34は先に上に上げる必要がある。ここで上に上げる。1が邪魔だ。1がさ、1がどこにいればいい？ 1 が5の位置にいればいいんだけど、35がくっついてて3を切り離した時に1があっちに行ってくれないか。
3,4,5上に上げたいだけだのに。3,4 はがここに来る、5が邪魔になる。3,4をそっちでくっつけるのが不正解なのかな。じゃあしてきて、3が上がるでしょ。で4が積んでんだから、4の積みを解消するには3がくっつくしかないんだわ。なんで俺この位置を上に上げた？つらい。ラストじゃないでしょ、しかもラス前だよね。おー、くっそむずい。これ多分1が邪魔になるって叫ぶパターンじゃないかな。一応に送りたい。Thank you.
これで1と5逆やったらどうなるの。ああそうか。ここが準備されてて4は差し込むみたいな。うわどうしようもねえ、どうもできねえこれ。どっから 3,4 がくっついたのがまずい。したんなら5は下なんだよな。うん、はい。じゃあ無理じゃん。じゃあ無理じゃん。ここだけで何分やってんの？ここだけで何分やってんの？はあ、やだ。
あれ、ああやっぱ1がな、だろうな、1のこと無視してたわ。あーっと、4に触らないように5を4の下まで運ばないといけない。できた、できた。ここあっちがここなんだよな、位置がいるべき場所は。オッケー、クリアだ。あーあー疲れだ。マジで疲れた。ラストかなこれ。ラストですね。さっきの面で疲れた。疲れちゃった。4をなんとかしないといけない。5をいきなり入れてはいけない。3321を321しかないかな。321ってやって引っこ抜いて5を差し込めば勝つつう感じ。321以外は321ない、321ない、321ない、321しかない。で5はここにあればいい。5は最初にそこに持っていけばいい。そうか、これ左に持っていくところはここしかないのか。ここだけなんだ。5をこうやって持ち出すことができるのはくっつくんだよな。そうだよね、そうだよね。5は5が邪魔だ。今度ステージは5が邪魔なんだ。でも5は誰ともくっつかないから今。4321ってことで5は左の方にいてくれないと困るんだよね。最終的には今はいい、今はまだいい。で3321だから1が一番上に来る。2が邪魔、2は邪魔で1が一番上に来ないといけなくて、2をここに置いといて1が1個上に来て、2が下に下がって3は上に行ける。3はまだ行けない。
馬は別にくっついてもらってもいいかな。ただ1の居場所がなくなるのかな、これくっつくと。ああなるほど、くっつくと外に出せなくなるのか。はあ、なるほど、なるほど。これを押すとまだ救えるか。まだ救えるね。辛い状況。そうかな、1、2は上でいいんでしょう。3、2、1なんだから、あーじゃあ1、2がもう取れないね、あそこまで持っていくと。3がこのまま上に出して、あーダメだ、なるほど、なるほど。あんまり良くないんだねこの形っていうか、下が積んでるね、積んでんな。さっきのステージの次にこのステージ来てるってことは、さっきよりもさらに時間がかかるぞ。40分ぐらいかかるぞ。5がどうでもいい、5がどうでもよくて、ここまでなら押せる。3を上げるんだったらこういう押し方までできる。で1を出して2より上に持ってこないといけないんだから、2と1が接する場所はダメで、あと今はどうしてもくっつくので、1を一旦どこかにどけ、このまま上に上げて1がこっちで、2がどいて、そうか、ここでくっついてはいけないってさっき言ったもんね。違う、1、2ってくっついたらまずい。ああ。この辺がすごくキーになるんですよね。そこにあるブロックを左に持っていくのもそこだし、だけどここがすごく今渋滞してしまうよな。1がここで左に行ってしまう。2がどかせれば1はもう1個上に浮ける。1をもう1個上に浮かべるんだとしたら2をどけないといけないんですよね。ここで2をどかす、2が、でもこれで2をどかそうとすると3と接触してしまう。3と接触するとここを脱出することができなくなるだろう。
字なんだよねこれ。4321この形を右下に持っていけないんだから、5は4321が作れてから5を持っていくのか。いずれにしても5は一番最後だよね、動かすのであれば。123の場所がまずい。123の居場所がとてもまずいのはわかる、のはわかるけど、あそこに最初に押し込んでいいのは3なんでしょ。1より先に3を外に出せないかな。左に押すとダメだから1と2は今は合わない方がいい。その2の置き場がないね。2の置き場がないんだよな。先にくっつける 3、2、1はあの形でくっつけるんだから、1の上に、1の下に2っていうくっつき方を先にしてもいいんだけど、できるならその方がいいんだけど、 1の1、2っていう塊を先にこの右下のところで作ってしまって、5はどっかに置いておく。配置だと 1,2 の組み合わせ無理じゃない、無理じゃない。作って外に出せるような配置だったら別にいいんだけど、 1,2 縦でしょ。 2,3 横先に作る、いやダメ、横を先に作ったらここは抜けならないから、 1,2 を作るんだったらまだ抜けられるのよ。個別に外に出すのが一番いいんだけど、ここでもう1も2も動かせないんだもん今。1と2が横同士ですれ違うのは絶対 NG なのね。じゃあどうするんよどうするんよ。これを右に運ぶことは不可でしょ。この右のスペースって死んでるんですよね。物を運ぶスペースじゃなくて、僕が移動するためだけのスペースなんですよ。ここの右、ここのこの辺は。で、ここなんて絶対使わない。ここも同じね。ここ人が動くだけのスペース。ここは死に穴。このエリアで箱は動かせるのこの辺しかないから。こんな狭いところでやってたら1と2なんて絶対くっつくってことが判明しました。だから右下に1と2をくっつけるなんてない、そんなの無理無理です。このステージは無理です無理です、無理でしょ、無理だよ。どうやんの、小分け1と2 4 3 2 1。いや本当にそれ以外のパターンある、ない、ある、実はある、抜け出せる方法がある。3 4 3 2 4 3 2 4 3 2なり
1、1、1、1、いやーあれしかないよな、フックしかないよね。1と2、2がこっちダメ、1とくっつく、1が1個右、あーいけるかな、1が1個右で2が下でくっつく、3が上に行く、まだ1、2、これ下にやるのまずいでしょ、まだくっつけない方がいいのかな、でも2、3くっついちゃまずいでしょ、2、3くっつくのはもっとまずいでしょ、1を上にやっても大丈夫ってことあるかな、あるかも、1がここにいて2がいて3がいれば別にくっついてもよくない、引っこ抜けるし、ってのはどうですか、これこれこうなる、はあ、でも取れないじゃん、取れないよね、取れないよな、そこで 1,2 があるともうダメだね、1はそこはダメだ、そう、でも1が下に回ってくることで1は誰ともくっつかないので、これがこう下に戻ってくることで何か進展があるかなっていう感じ、ほら23だが、23だが、気がしてきた、3がくっつく、2がくっつくで1がくっつく、待ってね、ここ、わー積んでる、大丈夫だった、これを押したらダメなんか、あれこれ3個まで持ってけ、あ、これね、で2が上がってここにいて、次5が来んの、5は一旦退避で、2、1、5、あれ逆、逆、あれあれ、2ここにじゃまずいのか、まだくっつけてはいけないのかな、3をもう一個上、3がくっつく前まで戻ってみようか、でもいけそうな気がしてる、さっきのステージよりもなんとかなると思う、ここで待機で3、2、1だから次1を上に持ってきたいけど2がくっついちゃうから、ここでこうじゃなかったんだよ、2を
をここにはめるっていうのができるんだよね。このまま押していってもいいけどね、このままこうやって持っていくっていうのもありだけど、その場合だと結局ここに来てこうなって、1だけ上、あ、2までくっつくと1は2とくっついちゃうから、やっぱ1だけ独立して上に持っていく必要がある。3がくっつかんといかん気がするけどな。3と2を多分ここでくっつけたら悪さしかしないでしょう。とそこがくっついたら悪さするでしょう。するでしょ君ら。1が持ってけないんだもん。1は上なんだよ。近くて遠い。セブンイレブン。三付けでやってみますもう一回か。三付けで。5がもういらん。5がいらん。いらんって言ってもな、ここに5があって、2と1はここですれ違うことができないので、2が下に来ることはないでしょ。1を上に送り出して2が一番下に繰り下がるみたいなことをもう一回ここでやればいいんだけど、1を送り出して5取れないんだよな。ついてから歯車が狂ってる。戻す？3がくっつく前までやっぱり戻そうかな。調子が狂うぜ。接触さえしなければだけど、1のゴールってここなんですよ。ってことはターンターンって持ってきて、こっちからターンって押さないと無理で、だからここにブロックがある時点でそれできてないんですよね。ここに1と接触する2とかがあってはいけないのですよ。1を持っていくためには、1を持っていくためには2をどかして、1を一旦こっちに送り、2をどかし、3が邪魔か。もう2は1とも3ともこの場所で隣接することができないんだから、2を入れるためには1も3もどかさんといかんじゃん。めっちゃむずいじゃんそれって。ほぼそれだってゴールじゃん。1と3が逆だ。違うよな、違うな。わからん、マジでわからん。
とこを入れ替える、1、5、3の順番になってるといい。できないよそんなの。顎の影の当たり方がおかしいな。二重顎に見えちゃう。なんか太って見えるな、このライティング直しとこう。3がくっついちゃう。上に持っていくと下に下げらんない。1、2をここで作ったのはまずい。まずい。多分まずい。3が死ぬ。死んでますね。
さんは救える。だけどゴールの形じゃなかった。3つの入れ替えてどうやってやったっけ。この子を一番下に送る方法。あれ、なんかそれっぽいことできてたんだけど、5を状態だっけ。5を出して、5を引っ込めて、うん、違うな。こうでこうで、いやー変わんないな。あれ、じゃあ違うのか。こうに2つっていうのはなかったか。Thank you.
どうすればいいの？どうすればいいのだ。1と2を1と2を触れさせずに、いや別に今いいのか。3がくっついてるんだったら1と2は下でくっつけてもいいよ、順番が正しければ。順番が正しければってことは2をあそこに持ってってることが良くないのか。2をあそこに持っていかずに、でも1がいるから2が出られんのよな。1がいるけん出られんけん、2はここか、こっちにスライドするしかない。しかしそれで1をここに持ってきたと1したって、1と2を入れ替えようなどという行為がここではできんから、1、2ってきたところで積んでる状況には変わりなく、今2のいる位置に1が来てくれるのが一番ベターなんだけど、ベターなんだけど、それをやるんだったら2をどうすればいい？ここにいると1は出られないんですよ。3がくっついてるから。2ってどうやってあそこに行った？5で押した。ここで5で押してるのか。これで2の代わりに1が押せないかな。でも2と1が両立できないから、両立できないかな。分からん。この辺で2と1を入れ替える方法が分かんないな。2がどこにいても1と接するのだ。接するやな。で2をどかしましょうって言うと2はここにしか行けんじゃん。で2がここに来ると、で1はここに来ますと、そうすると次2を戻そうとした時に、あ、いや1をここに持ってくる方法がないじゃん。ここはくっつくでしょ、だこのルートはないでしょ。でここに来ると左に寄せないでしょ。なダメなんだわ、ダメなんだよな、ダメなんだよ、ダメダメなんだよ。どの時点でもう終わってんのこのゲームは。3がくっついた時点で終わりを迎えてんの。3がくっついて1、2が逆転してる位置にいないとこのゲームクリアできないんだけど。1、2、3がいなくなったことで1、2だけしか考えなくていいけど、3が生きてる時代は3、2と2、1を考えないといけないんだよな。3が消えるのはいいんだけど、結局残った2人でも1の入れ替えができない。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 本当？はあ、本当？なんでこんな難しいの？
したもんか。今はもうダメっぽいなって分かってきたわ。3がくっつくまでの間に1と2の入れ替えが済んでないと終わるのよこのゲーム。なんかさっきも同じようなこと言ってたかもしんないね。どっかで1が上に来るタイミングなかった？ないよな。3がそこで動いてんでしょ、で2がそこにいるんでしょ。結局2と1問題なんじゃんなこのゲーム。結局最初からずっと2と1問題がずっと繰り返されてるだけじゃんな。2と1の位置が入れ替わることができてないんだもん。ずーっとずーっとそうじゃない。唯一それができるのは3がくっつく前のこの位置なんだよな。この位置に1が来た時だけ2がこう回って下に来れるんよ。3はくっつけてはいけなくて、3はくっつけてはいけない状況で1がそっちにあり、2がこっちにあればいいんだけど、だけどかつその次の手で3がここにくっつくような状況にならないといけないの。だ2を下に下ろしてきて1は上にいて、その状態で3がスッてこう入ってくるとあとはいけるのよ。1は基本的にもう上にしかいちゃいけないのこのゲームで。で3はとっとと出るべきなんだけど、今度は2がここにいると1とも3ともくっつくんだから辛いよねって話辛いよねって話なのよ。辛いのよこのゲームは。このゲームは泣きながらやるようなゲームなんですよ。辛いよね。誰ともくっつかない子はここにいるってなると1か3、3をくっつけに行くんだったら1がここ、1がここにいて、1がそこにいて、その状態で3がこうグッと出てきてくれればなんとかなるのかもしれない。まあ、1はこの後こういうルートでも入んないといけない。こうかここにある1って実はこういうルートを通らないと目的地まで来ないんだよな。だ一番遠いんだよここ。 1にとってはここに来るまでに一番遠いルートなんだよな。ほんと2と先にくっつくっていう手もあるよ。3をとっとと送って2とくっついちゃう。そうするとそれでもいいよ。その方が楽。ほらな、3とくっつくために2が上に行かないといけないでしょ。でそうすると今度入れ替わりで1が下に来ちゃうでしょ。あれまた狂ったぞ、また2が上に来ちゃった。これ戻ってんな。2が上に来てまたあの定位置行くでしょ。2がよくいる場所で、で次にじゃあ3も1も次ここに来るしかないの。5は今どうでもいい。で1が行くとまた入れ替わっただけだもんな。3が出てこないのよ今は。5を上にやるとどうなるの。5が上なんかある。いや2が3と2とくっつきたがって終わりだわ。今どっちにもくっついちゃいけない。じゃあ5はどうでもよかったと。どうでもよかった子を戻す方法はないんだけど、ないんだよな。どうでもいい子を戻す方法がないんだよな。1ここで3が行ったんだよねさっき。多分これ1と3が逆だったら3が行くじゃんなんだけど、その後1と2の居場所が逆になるから辛い。ん？待て。3と1を逆にしてみようか。確認。
3-1が逆な状態で5を戻し、5が上に来て3はめる、3はめる、ここでここであれか、やっぱそうだよね、いつものパターンになるよな。2と1が入れ替わらないにはまるので、これは終わり。ここで1-3が逆転したとして、5がこうはまったりして、そうすると次1がいけて、1がいけるとこうなって、2が戻ってくるけど3が出れないんだよな。2-3は無理、1-2を縦にやっても辛いかな。1-2がこの時点で縦になるっていうのは辛いのかな。じゃいらないんだが、3号の入れ替え、いや1がそこに、そこより上に行くのが無理だもん、2とくっついちゃうから。3号の入れ替えが可能な感じではないでしょ。5が先に行って、これやったっけ、ここでこう行くこともできて、それと3が来れる、でこれは 1-2 が逆だよねのいつものパターンなので無理。2を下に下げるには、ここにいる2を下に下げるには、なんだ、何があればいい。1が上に行って、もうくっついてもいいよ状態になっている、1が上に行っていて、いい感じでくっついて戻ってくるって感じ。2が下がって1が上に行けて、これで 1-2 の合体は可能。なんだけど、なんかこれもやった気がする。1-2の合体をする前にこっちの整理をしといた方がいい。いかないね、うまくいかないな、腹が立つ、うまくいかねえ。1が上に来て、2が上に行ける準備もして、3が行っちゃうと2とくっつくから、3が下に行ってもダメ、すくめない。1-2の準備をした上で5-3、
小3また1が下に行くやんけ。1と2を入れ替えてるだけだよね、さっきから。仕事してるように見て1と2を入れ替えてるだけだよね、君。見てたよ。はあ、マジで。ねえ。5いらんやろ。5別にいらんやろ。で2があるから交差できないっしょ。5くっつくのまずいっしょ。3にそこでくっついたら左に寄せないっしょ。どうしたってどうする。むずい。どうにかなりそうとかって30分前に言ってたけどどうにもならんね。こんなにも倉庫版ってこんなにも難しくできるの。この3人は左に持っていけない。早く終わらせたい。3が上に行って1がここにあって2が下にあるような状況。3が出て行って2が下。これは3が出てけない。2と1は逆。
て3が残ってる状態。1、2をくっつけることはできるかもしれないけど、それいつものパターンやねんな。1が左に来るのは無理、遠すぎるか。2がくっついちゃうもんね。何がしたかった？1と2をくっつけたい、3も外に出したい贅沢やな。今のジャグリングって1が上にある状態でできない？1が上にあって3を左に追いやるっていう状態にできない？最初に2を避けちゃったんだよな俺。最初に2を避けずに、ああ1と2が、1と2の入れ替えができないのか。それだと2をこうさざるを得ない。どういうこと自分で言ってて分かんなくなった。ここは邪魔だよね。かといって左だったらくっついてるわけだ。2がこれがこうだとくっつきに行くわけだから、最後に2を右にスライドするとして、2はここかここしか行けないってこと？ 1 を上に持ってくるっていう行為が今できないのかな。3を上にずらすはいくらでもできるんだけど、1を上に持ってきてかつ2を下に下げるっていう状況。3が来て、ああこうなってると1、2はできるんだけど、それをやるのであればすでに3の対比はできないといけなくて、3をここに通すときは2にくっついちゃうから、それまずいんですよ。3、2って横にくっつけないといけないんだから。あーだからこの1、2が逆だったら、3をここから通してきてで2を下ろして1をくっつけるっていうのができるんだよな。1、2、今のこの1、2が逆になってると、なんか強くなりそうな気がするんだけど、それは難しいんですよね。入れ替えで左に来るんだから、あ何が1と2の入れ替えが一番難しいんだよね。1と2を入れ替えようと思うな。あいや今ならできるよ、まだできるよ。1を送ってきて、上に上げて、待って、で2が右に来て、
ダメか。ダメか。ダメか。1が上に上がらない。2がここにいるのがもう終わりなんだよ。マジでわからん。マジでわからんな。答えまでの中間地点の形すら作ることができていないのだよ今。イメージはできるけど実行ができない。3があって1が3があって1があって2があるみたいな状態のイメージはできるんだけど、1と2が上に来るっていう状況が作れないんだもん。2は下でもいいのよ別に。別に2は下にいてもいいんだけど、とにかく1と今くっつかないでいてほしい。このまま、3と5をじゃあ入れ替えてみますか。これで1、5、3の順番に変えたとして、1、5、3、くっつくやんけ。もう一周回したら153になるかな。で、2を右に持ってきて、1を左に渡して、2を下に下げて、1をこっちに持ってきて、2がこっちに来る。で、3をはめて、5が邪魔か。5が邪魔か。でもなんかいけそうな気がするよね。5を邪魔だからこっちに寄せて、邪魔か。5を。5がよ。3号逆だったらでも2とくっつくんだよね。くっつかずにいけてた今。いや、くっつくよね。こう持ってきてんだからくっつくんだよ。だから5はここじゃないといけないのよね。じゃあしょうがない。こうするか。で、3くっついて、いや5が邪魔だよねこれ。1、2を縦に積んで、2がつまり下に来るだから、5が邪魔なの今度は。5が1はずらしたくないので、このぐらいだったら動かしてもいいよ。5を上にやんの？すごいな。いやそれ最終死ぬよね。最終死ぬよね。5
これだと俺右3が押せない、右から3が押せない。5がねこの辺がいいんですよね。いやーそれもダメだな。5はここがいい。ここに5がいて、そこに5がいて他が生きてるような状況が作りたい。2を使って5を押すしかないんだが、先に3を左に持っていってしまっておくことはできない。5で、5で遊ぶ前に。つけてはいけない。こうなって5これでやらせてみて、これでいけるかどうかの考えがまとまんない。あ、無理か。2が動かせなくなるじゃんこれ。そもダメだわ。こう来て2を引きずり出してあそこにくっつけたいのよ俺は。そうなると5は1の左隣だったらいけるな。1の左隣置けへんそんなとこ。1はここがここぐらいしか移動できんで。あー待って、もう1個下いける。いやーこれはくっついちゃうよ、くっついちゃうよな。いけた。こうでしょ。で3が入って2が入って、あー引き抜けない引き抜けなかった。引き抜くためにはこのルートは空いていないといけないんだね。ここは全部空いていて、かつ引き抜く先も空いてないといけないから、この辺が全部空いてる必要があり、引き抜いてくるとタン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 。5はいつどこに行けばいいのだ。タンタン左に押してく、タンタン。あれ5が入るスペースなくない。5下には置けないでしょ、4とくっついちゃうんだから。これを右に1個スライド、上に1個スライ、右だと右下入れないから、右に1個上に1個で、あ右に1個上に1個で最後にスライドかけるのか。な5はもう本当に下にいないとダメだね。5は下にいないとダメ。上でなんとかとかじゃなくて5は下下待機、下で待機だから3と5の入れ替えが必要になってる。ここは3と5の入れ替え。3と5の入れ替え。事前にやれない？やれないよね。2を押すために5がそこにはまってきてるんだから、それ以降の作業で、今の作業で3と5を入れ替えるべき。入れ替えるというか、いや入れ替えるだよな。なぜかというとここにあると3を左に寄せないからです。
5がここをスライドして下に降りる限り3と必ず交わるので、こういってやると今度は3がくっついた時に5を拾いに行けなくなるんですね。3がここに、ここのルートにこう辿ってくる必要があり、それをやるには2の下に置くでしょう。2の下もしくは2の上もしくは2と接しない場所、2と接しないっていう方法は先に2が行って5がその後に行く。でこの状況で3を押せないので、2が1回こう来るか、こう来て2が押せなくなった。下に行くとハマる、左はダメ、ダメっていうか、ダメっていうか戻る。ここで3を上に上げて5の入るスペースを確保しても、ここで1も動く、1も動くべき、1が動くと何がいい、1が動くと何かいいことある。ここで5と1が入れ替わることができたかてどないするっちゅうねんな。分からんけどやるしかない。不利になってない？3が上に上がって、もうマジで何もできん。2と5くっつけん方法ないんか。5単体でそこに下ろすことできんのか。2がここにいる限り無理でしょ。こうなって、こう持ってきた時に3が邪魔なんだよな今度は。じゃ3を上に持っていけないか、邪魔か。これは積んでるのかな。じゃあ配置はとてもいいんだけど、でもな、今のこの状況を打破するような他の手がないよな。5がなぜそこにいるのかっていうのは理由がちゃんとあったから、いや、そこが実は突破可能であった。そこでもうちょっと思考するべきである。2をああやっておく前に、あれ僕1と2をくっつけるってやつやったっけ、やってなかったかも。1と2を先にくっつけてしまうっていうやつ。3が通れないか、3が通る道がなくなるな。やるなら3を倒してからだよね。ここでしょ、ここで5が必要なんでしょ君は。ここからな、ここでこの3と5を入れ替えると2が降りてきた時に3とくっつき上がるからダメだっつってるんだよね。ここね、こうなるからって言っていいんだよね。でこれ以上下げられないからそうなるしかないよねと言っているよね。
ここまで来れば5はもうどこでに行ってもいいよ。可能なら右下に行ってほしい。3は上に行けない。この時1と2がくっつくと3が出れない。3と2がくっつくと左に行けない。全部やってるからね。全部やった上でクリアできてないんだから今すごいぞ。倉庫版ってそんな、だってさ、これをやってこれをやって、まあいいや。5が邪魔なんですよね、まあ、言ってしまえばそれだけなんですよね。5が邪魔だっていうだけなんですよね。こっから先の障害としては5をこの辺の6マスの中に入れたまま 1,2,3 を上に上げたいっていう、言ってしまうとそれだけなんですが、なぜそんなに難しい。3と2をくっつけてはいけないでしょ。3と2をくっつけるのはもっと上じゃないといけないでしょ。で、1と2がくっつくのは、1と2がくっつくのは1が今この位置だから、これより上に行くと下げられないからダメでしょ。本当に1、2、1、2、3っていう付け方でも別に構わなくない。1、2、3、1、2、3、1、2、3、ダメか、左に持っていけないや。1,2,3 ならいいか。 1,2,3 1がここ、2がその上、3が左っていうのが無理かな。3を先に持っていってればいいんだけど、2がこのエリアでしか動けない以上3を持っていくって無理だな。2ここまで持っていったらもうダメだもんね。じゃあ1は1個左でいいよ。1がまだ1個左で、2がここに来て、3を上にやりたいな。5はこっちで、3を上にやってくっつかないで。ここの5は邪魔ですか。こうやって5が来ると邪魔か。
3がくっついちゃう。じゃあ2がここにやったらできないじゃんね。あー、2がなければいいんだ。3がこう、1がここで、3がここにあって、この2を上に持っていく。こうだ。でこれをこう、こうやって組み重ね、これを、あ、待ってね、これをこうやって、こうやった後にこの5をあそこにはめる。できたが、ああ今のやるやつもう一回やりたい。できたがどうやって解いたのかが全然覚えてないな。結局上を1、2にするっていうのは合ってたんですよ、多分。上が1、2で下が5、3だっていうあのパターンになるところは合ってて、その後にいきなり左側の4に対して3、2、1をくっつきに行くんではなくて、上の段で1、2、3をくっつけておくっていう方向に切り替えると今のように解くことができるということなのでしょう。ちょっとね、ステイヤの時間がかかりすぎて、ああこれ世界一難しくないこのパズルは、なんだろう、あの広さで、あの広、狭さ、あの狭さで、あの制限の中で、上下左右だけの操作の中で一番難しいゲームになってたと思う。なんかこの1ステージだけでソーセージを超えたんじゃないかな。すごいな。ブロックがくっつくっていうだけのギミックっすよこれ。ブロックが隣り合わせの数字の時にくっつくっていうだけのルールで、なんでこんな難しい、凄まじく難しいものが作れるんだ。いやーすごいですね。だからなんだろう、パズルってその斬新なギミックはもちろんそうなんだけど、いかに簡単そうに見える難しいステージを作るかっていうのは、どういう頭をしてればできるんだろう。あのね、難しいステージを作るだけっていうのは結構簡単にできるんですよ。だけどそれはめんどくさくて難しいステージなのよ、じゃなくて難しくてかつ面白いステージっていうのが一番理想的な形なんですよね。さっきのもマス数ってそんなにないでしょ。しかも大半のマスがほぼ死にマスだったから、実際箱が動かせるマスって20マスないくらいじゃないかな、さっきのステージって。その中でぐちゃぐちゃ動かして20はあるか、2、30ぐらいかな。その中でガチャガチャ動かして最終形を作るまで、まあ、1時間ぐらいかかるわけですよ。素晴らしいな、素晴らしいな。もう解けなくて腹立ってたけど、もう全部許されたね、解けてみると。ああさすがに編集はしよう黙々と黙って30分とかやってたから編集はしますけど、すごい時間かかりました。名作だと思います。一番難しいと思います。疲れ様でした。